寝る前1分、カエル足で座骨神経痛を撃退する方法をお伝えします。背骨、骨盤、股関節、太ももの内側につながる筋肉が弱って働かないと、お尻の筋肉が緊張して硬くなってしまいます。そうなると座骨神経を圧迫してしまい、座骨神経痛の原因に。これを簡単に解消する方法をお伝えします。股関節を開き、仰向けに寝ます。足の裏を合わせます。つま先を天井に向けます。その状態からかかとを床から離さないようにして足の曲げ伸ばしをします。そうすると股関節の付け根に力が入ります。これを30秒から1分間続けてください。